白もなんちゃってオーバーフェンダー、スケルトン、確かにスケルトン、今ちょっとあの軽いぞ、あれがガッコガッコ入ってる。さあ、ここからはですね、車を愛してやまないカーマニアの方をお迎えしまして、お願いします。ご自身の愛車を紹介していただこうと思います。今日は、はい、今日はですね、愛車紹介してくださるのは翔さんです。よろしくお願いします。翔さん、よろしくお願いします。翔さん、こちらですか、翔さん。はい、そうです。普段は何されてるんですか、翔さん。普段は公務員。おお、ちゃんとしたお仕事だ。で、ちょっと車のことを紹介してください。はい、これはトヨタの前期のハイラックスの特別仕様車のブラックラリーエディションっていうグレードになってます。うん、はい、これはね、一番人気がありますよね、これが。ですね。これ、いろいろ改造してるんですね。いろいろ、はい、やってます。これ、まずブラックエディションなんですけど、どこがブラックエディションなんですか？はい、ね、顔ブラックじゃない。いや、それだけ？名前の通り、オーバー、純正のオーバーフェンダーであったり、はい、あとは今ミラー、白いやつつけちゃってるんですけど、もともと黒と、あと内装が普通のハイラックスですとなんかベージュみたいなグレーみたいなやつなんですけど、内装も全部黒で統一されてる、ちょっと精悍な感じをして、そうですね、はい、それで、まあ、変えてってんのはこれは、これはバグガードって言って、はい、高速とかの時にフロントガラスに虫飛んでくるのをこの曲線で風変えてあんまり当たらないように、はいはい、ってことはフロントガラスに来ない、フロントガラス虫は全然つかないです。そう、あと粉雪とかそういう雨とかもある程度は上に飛ばしてくれるんで、こんなの昔なかったな。ないないない、ね、そんなのあるんですね。これは生きてんの？生きてます。これは吸気ですね。つながってるんだ。つながってます、はい。これはこれは、これなんかオーバーフェンダーの代わり、オーバーフェンダーですね。一応これでも車検通るの、これ通ります。これもう公認車両になってるんで、これちょうどあれですか、タイヤと同じぐらいの、タイ、そうですね、タイヤよりちょっと出てるんで、うん、出てるぐらい、これで車幅車検取ってます。これで幅いくつですか？幅今これ2メーター9です。2メートル9。2メートル9って言ってですね。でかいね。いや、ハマーですよ。ああ、そうだよね。アメ車ですね。そうだよね。ハマーバンだね。後ろもなんちゃってオーバーフェンダーだよ。本当ですね。スケルトンだよ。確かにスケルトン。確かにスケルトン。普通はこうやってカバーが被ってる、ね、意味がない、ね、なんでこれにしたの？やっぱタイヤ見えてる方がちょっとかっこいいなっていうのがあったんで、うん、あ、そう、そう、普通のあの車外のこう覆ってるやつじゃなくて、フェンダーは泥を弾くためにやってるからそうなんだよ、そうなんだよ、意味がなくなる、意味がないよこれ。ただ車検通すためだけのさ、うん、これ新車で購入したんですか？新車です。いくらでした？車体で430くらい。430、それで改造費、改造費が200ちょいくらい。200ってどこ使ってるの？どこ使ってるの？タイヤとかさ、サスペンションとか。タイヤと、あとサスペンションがキングショックって言って、はい、タング別体式のアメリカのショック。ええ、これは高い。別単はね、高い。そう、普通はこう単一だから、単体のものなんだけど、別単がついてるから。なるほど。これ足だけでいくらすんの？これキングショックハイラックス用だと多分前後で70、80。今ちょっと為替の関係でちょっと今は分かんないですけど。これ内装は？内装はちょっとだけですね、いじって。どれいじってるんですか？どこいじってるんですか？サイコロ？サイコロ。このちょっと見えづらいんですけど、うん、これがオークスビームって言って、スイッチパネルなんですけれども、はい、ライト類フロントとかついてるんですけど、はい、それがターミナルで1個にまとまってるんで、リレーとかそういうのがもういらない、はいはい、リレー、多分ライト類ってリレーとか全部ついてるじゃないですか、はいはいはい、ごちゃごちゃにならないように、うん、もうターミナルに全部1個で、あ、それはいいよ、スイッチ1つで全部、ね、テリーさんそれはいいよ、いい、ね、なかなか、うん、これは、あ、後ろは工具だ、これは懐中電灯、懐中電灯、ね、どっからどう見ても懐中電灯だ、ね、懐中電灯です何使うんですか？これ夜とか、なんかアクシデントとかあった時とかに、みんな無線つけてるんですね、こういう四駆の人たち。その前もついてましたよね、トラックやられてたもんね。みんな無線で、無線で連絡取るんだ、うん、くらいですね、なんか内装です。これはブラックエディションだもんね。これでもかっこいいね、黒で統一してるよね、ブラックエディションがね。へえ、これはどうですか？これは
これ？これリミテッド千歳っていうあのパーツショップになるんです、うん、埼玉のパーツショップになるんですけど、自分があの車納車した時からよくお世話になってるショップで、うんうん、おすげえなこのフック。これ怖いじゃん。これえうわすごっ、ね、このフックすごくないこれ。これ人間乗るの？人間乗れます。これもリミテッド千歳さん。これもうはもう完全見た目です。あ、見た目。なんかカジキマグロとか水槽の感じです。いや、本当そんな感じ。釣り針みたいな。そう。うん、クジラの釣り針みたいな。ねえ。これはちょっとなー。すげえな、しかし。怖いよね。これちょっと開けていいですか。うん、あ、いいです、いいです。これ後ろに何積んでんですか。後ろは、ボードとか行くんで、ね、ボードとか。あ、いいじゃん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 。あと、普通に工具と、ね、あと、牽引ロープとか。うん、救助系の道具、はいはい、とあとまあ椅子とか。いいねこれピックアップ、うんうん、ねえちゃんと有効的にね、うん、そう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 、ピックアップの人ってなかなかさ効果的にねこの後ろ使えない椅子が多いじゃないですか、うん、だからそういう意味で言うとちゃんと。これ夏はどうすんの？夏もそうだ、夏だとキャンプ道具とかが、うん、もう積みっぱなしとか。あ、そうか、うん、そうだよね、そうです、置く場所ないもんね、いちいち下ろしてね。荷台だったらもう汚れてもガンガン。翔さん家はどこなんですか？家軽井沢です。あ、軽井沢じゃないか、こんなでかいもの置けないって。軽井沢か、うん、軽井沢スノボーね、うん、寒いんだよ軽井沢、長野でもほんとすら寒いの、うん、これ総額いくらかかってるんですか？総額車体とカスタム費で多分700弱とか。あ、結構いくな。お金あるね。いやもう軽井沢は金がガッポガッポ入ってるんですよ。でも公務員だもんね。公務員だから必死にやってます。公務員の人で700万円もさ、うん、使うのってね、大変だよね。他にも我慢できるところは我慢して、あ、好きなものに。絶対我慢なんかしてねえよ。どこ行くのこれ？え、あ、自宅です。いやいや、どこ行くんですか？遊びに。遊びに、遊び行くのは、うん、草津温泉だよ。まあ、そうですね。そうだ、30分できるもんね。確かに。そうですね、あとは、うん、自分静岡好きなんで、うん、静岡行ったり、うん、あと遠いじゃん群馬とか、うん、これリッターどれらしいんですか？リッター今 9.3 くらい。結構走る。そんな走るの？はい、結構走る。走るね、いいね、うん、あとこのハイラクは人気があるから、ちょっと下世話になりたいんですけど、下取りでもいいんですよ。あ、根が落ちないよね。そうですね、うん、そうだよね。ね、すっきりしてていいね。あの、うん、変化球じゃなくてさ、うん、あのみんなが好きになれる、ね、男前の車だよね、うん、だけどズボラなところは、うん、オーバーフェンダーがオーバーフェンダーじゃないって言ってる。スケルトン、スケルトン今っぽいよね。ファッションもね、可愛いダメで、いい感じだよね。今ね、アルイザーおしゃれだもんね、うん、ありがとうございました。ありがとうございました。お知らせがあります。お知らせですか？はい、はい、この度アヘッドモーターサービスでは一緒に働く、一緒に戦ってくれる仲間を募集しています。なんと我々、はい、あの去年から、まあ、ラリーを始めていろいろなモータースポーツに参戦してるじゃないですか、はい、まあ、そのモータースポーツ参戦経験を通して、まあ、お客様に対して、まあ、チューニングであったりだとか一般の車両の販売とかアフターサポートを行っている中で、まあ、一緒にぜひ働いてみませんか？働いてみませんか？普段のアヘッドモーターサービスっていうのは、ひろきさん、どんなところが一番魅力的ですか？個人的にアヘッドの魅力っていうのは、まあ、本当にあの一般の車両の販売からチューニングまで、だから仮に売ってしまえばお客様が買ってくれた後からもずっとサポートして手厚くこういろいろな相談に乗ってチューニングまで含めてでトータルでサポートできるっていうのがうちらの強みかなというふうに思います。はい、ありがとうございます。そして、お、そしてブレスト、ブレス、あ、ブレスさんですね、はい、板、ね、金、はいはい、塗装、そして e スポーツスタジオでも、はいはい、おなじみのブレスでも新しく仲間になってくれる方を募集しています。募集しています。ぜひあのトータルチューニングから、まあ、塗装、板金も含めてあの全てやっておりますので、ぜひこの機会に皆さん一緒に働いてみませんか？ぜひ皆さんのご応募お待ちしてます。車の話番組 YouTube では公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。